丈夫？自分。可愛いですよね。もう。6人。6ヶ月です。せーの。皆さん、こんにちは。キキです。ねねです。ダイソーで1000円分お買い物してきました。じゃあ、早速じゃんけんで勝った方から紹介したいと思います。じゃあ、じゃんけん、最初はグー。じゃんけんぽい。どっち勝った？キキが勝った。じゃあ、キキからやりましょう。はーい。じゃあ、キキが持ってくるね。うん。それでは、行きます。これは、シルバニアとかに使うやつです。次、行きます。はい。次は、これです。パズルです。お願いします。はい。こんにちは。私は全部100円で買いました。1000円を全部100円ずつ買いました。じゃあまず1つ目から紹介します。英語を練習するノートみたいなもんです。最近でね、英語が上手くなりたいので、ちょっと買ってみました。1個目。この白っぽい透明のカバンです。これはよく公園に持ってくものとか入れて使うものです。最近ね、友達とたくさん遊んでるので、それでぜひ使いたいと思います。じゃあ3個目、ヘアクリップ、キキララロ。ねね、最近前髪をこういう風に留めてるので、ぜひ使ってみたいなと思います。4個目がこのポーチ、なんか自然に買いたくなりました。なぜかわからんけど、頭大丈夫？自分。タイマーです。なんか可愛かったから買っちゃいました。で、次はおもちゃのピアノ、お遊びピアノと書いております。もうすぐイースターですね。じゃじゃーん、こんなエッグを買っちゃいました。ねねとキキ、エッグが大好きなので、ぜひ買っちゃいました。次は鉛筆削りです。これお弁当の鉛筆削り、野菜が中に入ってるそうです。はい。学校で赤青鉛筆使うんですけど、最近短いので買っちゃいました。で、最後はカードケースです。で、ねねはこれで全部以上になります。こんな感じです。ペラペラペラ。あ、電話にもなる。はい、しもしも。じゃ、全電話になりません。ちょっとバカですね。自分。以上ですか？以上です。せーの、また見てね。バイバーイ。
れちゃった。あ、これは電池入れなきゃいけないやつか。でも電池は入れない、うるさいけど。あ、このままでいいの。何作ってるんですか。サラダ。そうそうそう、お、頑張れ。うん、おー、これだ。おー、